マツダって広島の血が濃いっていうんですかね。だから普通考えないようなことでもやるんですよね。難しいものがあったら取り組んじゃう。例えばロータリーエンジンを量産化したと。その当時ロータリーエンジンっていうのは夢のエンジンって言われてたんですよね。小型で軽量でハイパワーと。このロータリーエンジン作ってるっていうのはマツダだけなんですよね。なんか普通みんながやってることをその通りやってうまく儲けたりうまくビジネスすればいいんですけど、どうもマツダはそういうふうに考えない変わり者なんですね。人とは違うやり方をどうしても選んじゃう。24時間ずっと走り続けて壊れない、誰よりも長い距離を走れるんだ。それを証明するにはルマン24時間レースまさか勝つとはっていうのが正直な気持ち。ガイナダ精神っていうのは決して諦めないとか突き詰めるとか、英語で言えば can do ですね。馬力が高い方がいい、これは常識なんですけど、その常識を違うやり方で超えたい。スポーツカーはライトウェイトスポーツに限るっていうのが我々の考えです。だから300馬力でなくても250馬力、250馬力でも300より速い。コーナーがあるサーキット、軽量化のおかげでコーナーを速く曲がる。未来は燃費もちゃんと解決しないと走って楽しくないですよね。だから技術開発もそのことを考えてエンジンの燃費を世界一にするということにこだわってるんですよ。軽くてちっちゃなエンジンと軽い車体とすごくかっこいいデザイン、これを合わせればまた新しいスポーツカーの価値生まれそうな気がしますね。変わらないことはね、挑戦し続ける、いろんなことに挑戦をする。それが人と違う道であっても気にするのやめよう。